おはようございます。ちょっと今日はですわね。今日はですわね、じゃないや。今日はですね。見てください。じゃん。このね、なんかすごいいいお値段のするこのピンクのパックみたいなのを3枚セットはね、この前結構前にいただいたんですよ、夏に。でめっちゃ大事な時につけようって思ってて、で1枚目はミュージックビデオの時につけて、で2枚目です、これ今。ちょっとだけね、顔がシュッてなるんだって。だからちょっとね、今日はこれはつけて配信しますね。めちゃめちゃね、いいんだよ。ミュージックビデオの時は効果感じた。自分では効果ちょっと感じたけど、周りの人はあんま感じてなかった。それつけて寝るの。そう、これつけて寝ました。だから今日はすごい、そう、レア。 なんか外そうか悩んだんだけど、でもすごい、ね、大事だから。 なのでちょっと厚めでやりますね。 今日はなんと、なんとなんと、ソロコンサートです。イエーイ。なんとなんと、待ちに待ったソロコンサートが開催されます。イエーイ。 すごい、なんかまだ実感わかんです。なんかあんな大きい会場で今日自分が一人でステージに立ってやるなんて考えらんないですね。超楽しみ。あと11時間切った。半日ないですね、もう。頑張るぜ。タワーありがとうございます。どなたでしょう。電化解散。タワーありがとうございます。くまちゃん。くまちゃんがついてるタワー。くまくまくま。くま。くまちゃんタワー。ありがとうございます。ありがたい。ありがとう。朝からステーキいけるタイプ。いけるタイプです。なんかすごい、今日終わってから絶対いきなりステーキを食べたいってずっと思ってたんですよ。昨日から。
そう、いきなりステーキ絶対食べようと思ってたんですけど、なんかなんとなく なんかいきなりステーキ絶対食べたいと思ってて、そう、でも多分今日は終わったらすぐホテルに帰って、もう爆睡マンになると思う そう、明日もねツアーがあるので、公演が、なんか私が今いきなりステーキを食べたいって言ったことによって、今日コンサート終わってからいきなりステーキをなんか食べに行く人多そう。お肉の気分になっちゃったかな、みんな。ね、代わりに行ってください、皆さん。私の代わりに皆さん。いきなりステーキを食べてきて。TDC の目の前にある。思った、なんかこの前移動中に外をぼーっと見てたらありました、いきなりステーキ。新体感ライブで応援します。ありがとうございます、本当に。ポンポン。ありがとう。すごい、なんかちょっとクマがある。なんでやねん。なんでやねん。なんでやねん。ね、でも確かにお化粧はクマで、びょ、あ、お化粧はクマでじゃない。クマはお化粧で 秒で消えるので。まあ、良い。昨日あんま寝てない。昨日は生配信終わって何時に着いたっけな、10時前ぐらいに着いて、違うわ、その後ずっとだけお仕事したんですよ、めっちゃちょっとだけど。で、いろいろ移動時間が長くて、10時40分ぐらいにコンビニとかも行ったけど、そのぐらい着いて、で、ふーちゃんに目標立てたって言って、千代が 11時半までに絶対寝るって言ったんですよ まあ絶対無理じゃないですか。で、12時半まで、やっぱ12時半にするって、なんか11時半がになって まあ案の定全然無理だったから、そう、12時半にしたんですよ、目標。でも結局ソロコンのことを考えたり、なんかここはこうみたいな考えてやってたら1時になりました。でも1時から
いや、1時じゃない、なんか気づいたら寝てたんですよね、今日は。寝落ちしてた。だから、なんかミニ電球みたいなつけとったんやけど、ミニ電球つけたの消すの忘れとった。でも、なんだっけ。1時ぐらいに寝たとしても6時間半は寝てるので、枕じゃなくても寝れるんだね。そう、真っ暗じゃなくても寝れます。私、自分がすごい漏れるライトとかで輝かされてても寝れると思う。そう。みんな今日楽しみだね。うん、今日誕生日、キングキャメロンさん誕生日おめでとうございます。おめでとう。めでたい。ありがとうございます。そう、今日がソロコンサートということでね、めっちゃ緊張するんやけど、やばい。 もうめちゃめちゃ緊張する。俺も。ゆうたさん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。すごい緊張する。全然緊張するよ、みや。緊張してるよ。けどなんか、ステージに立ったらめちゃめちゃ最高なんだなと思います。 皆さん、今日はですね、いっぱいいっぱい声を出して、もう最高最高、トントントンみたいな コンサートにしましょうね。な、おもろい声つけてやっとるの。さらけ出しすぎじゃろ。 これは超大事な時にだけつけるパックみたいなやつ、シュッてするの。
パックなん？わからんけどね、パックって書いてあった、名前。だからパック。あと何枚あるの？あと1枚です。だからその1枚をいつ使おうかすごい考えなければならない。つ使おうかな。貴重に叩き置こうと思います。また買いますとかせんの？しないと思う。 これはいただいたので3枚で使えるけど、これねお高いんですよ。だから超絶リッチなの。だからもう超絶怒涛に気合い入れなきゃいかんみたいな日は、そう、再利用できない、一回きり。そうです、今日ソロコンサート当日券あるので、皆さんぜひよろしくお願いします。もうね、めちゃめちゃに、もうめちゃめちゃに楽しいと思います。 当日券に並ぶ予定ですね。もうありがとう、嬉しい。ありがとうございます。かなたさん、お誕生日おめでとうございます。おめでたい。おめでとう。今日は誕生日の方がたくさんですね。めでたい日だて。1曲目当てクイズ。 ちょっとやってみてください、皆さんで。 やってみてください。おばあちゃん正解。 おばあちゃん正解。ネタバレしちゃったかな。楽しみ一つ減ったわ。 嘘やろ。
皆さんお楽しみにです。ありがとうございます。握手会の二次受付の申し込みがですね、今日の13時まで AKB さんの握手会の二次受付が今日の13時までということで、申し込みしてくださった皆さん、1時とか2時でも本当にありがとうございます。皆様、二次受付もございます。よろしくお願いします。そう、今回からそういう皆さんがいつも来てくださるおかげで、全ての場がご来場認定カードになりまして、それここからがなんか勝負というか、なんというかすごい大事な期間というかだと思うので、西も全部ちょうちゃんで投げました。ありがとうございます、本当に、なのでいっぱい乾杯できるように頑張りたいなと思います。そう、STU の握手会の方ではありがたいことに完売させていただいたので、でも同じぐらいの期間に AKB さんの握手もあったりするんですけど、そちらはまだまだまだ申し込み中なので、皆さんよろしくお願いします。そう、語り明かそうね。ミイラだウケる今日頑張って、オラこんなんつけてるけどありがとう、頑張るありがとう、嬉しい。じゃあちょっと選べよかったかな今日はまあいいか、ありがたい、ありがとう。ということでもう多分時間ですよねお礼をしたいと思います。嬉しい、立派な顎だよ、かわいいよかったありがとうございます。ということで、じゃあお礼をしていきたいと思います。20位コモダさん、19位マルトクハインさん、18位ドーグラスさん、17位シロノさん、16位オカちゃんさん、15位ハイズさん、14位
14位、キワくんさん。13位、チホコン盛り上げ隊さん。12位、マーチンさん。11位、デブニャンさん。10位、ユキさん。9位、キタエさん。8位、ヨッシーさん。7位、ヨスイエさん。ラッキーセブン。キーセブン。6位、マサヒロさん。5位、ユータさん。4位、グリさん。3位、オカヤマオレンジさん。3位、タカさん。そして、第1位は、ピュラララララ、ヒュン。電化解散。イエーイ。ありがとうございます。このくまくまタワーも ありがとうございます。天下解散くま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 タワー、ありがとう。皆さん今日もね、朝から来てくださってありがとうございました。今日はソロコンサートがあります。6時半から東京ドームシティホールにてございます。身体感ライブも、での生配信もありますので、皆様、ぜひよかったら見てください。そう、当日券もあるので、5時から6時半の間に、TTC ホールの、そう、行っていただけたらあるので。